さて、それでは今回は全国リーグですね、通常回やっていきたいと思います。ここまで来ました。どうなんでしょうか。まあ、みんなもう1年前2年前にやってはる人たちはとっくに終わってるんでしょうけども、僕初めて今まで2ヶ月ぐらいかな、やっと、3連勝を達成しました。で、部分的には5連勝、まあね、この何ですか、このランダムにやってる感じ。埼玉やっけ、東京やったっけ。これはね、そう、知らなくてずっとここでやってたんですよ、確か。5連勝とかね、そういうのを。まあ、これをちょっと今回やっていこうかなという前に、そう、忘れてました。新しいカード、出ますね。今回から、この間まで、あれになってた、もう全然うまく喋らねえ、お知らせから見ましょうか。これ出ましたね。シルエットだけだったんですけども、追加新登場ということで SSS4 選手、この4選手の S と SS が出ました。ヤクルトの人は嬉しいやろな。ヤクルトファンとかヤクルトで揃えてる人は、僕もね、ありがたいことに今回西武ライオンズか阪神が出たらいいなって言ったら、まあ、間のやつが出ましたけども、そうですね、人間的には好きだったんですけどね、阪神では本当にね。で、この人の能力がですね、僕ちょっと意味がわからないんですけど、このあたりどうなんですか、その強化とかしてくれないんですか、このタイミングで。 SS やのに弱いってあるんですか。こんなことある。えのきだってね、パリーグ行ってからはすごい活躍してたイメージ、印象で、あ、うまくマッチしたんだなと思って、去年11勝ぐらいしてますよね、確か。すごい大活躍のイメージだったんですけど、制球、そうかな、確かに制球はあまり良くないイメージはあるかな。でも球も遅いんでね、せめて制球だけでもちょっとよくしてもらえたらっていうのと、あとカットボールね、相当いいらしいんで、えのき田のカットボールって。だからもうちょっと評価高くしてくれてもよかったかなって。まあ、この理論派ピッチング講座っていうところで、カットボールが、2塁以上、まあ、ピンチになったら45アップ。まあ、それはないと思いますけどね。実際はランナー出たらもう泣きそうな顔になるんで、普通逆だとは思うんですけど、45アップなんで、まあ、カットボールが A になるのかな。もうちょっと最初から A でも、もうちょっとそのね、こう新天地で頑張ってるから、高い評価を SS やししてあげてほしかったなって思うんですけどね。まあ、もらえたら欲しいです。せっかくね、先発ピッチャーうち SS、 セブライオンズは S が、あ、そっか、西口がいるか。 SS っていうのを1枚も持ってないので欲しいなと思いつつも、まあ課金、例えば大川がセブライオンズか阪神やったらもう全然課金してるとは思うんですけど、でもやっぱヤクルトですよね。ヤクルトの選手やな。いいですよね。ホームも独特で、1年目から活躍して、エースっていう感じしますね。150キロ、制球もある、ストレートも走る。素晴らしい。もう最近カットボール流行りなんですね。ちょっと雑談へか。まあ、じゃあちょっと順番に見ましょうか。あと、麻酔は、玉持ち D っていうのが、やっぱここがね、対人の時にここが C なだけでも一挙にいいかなと思うんですけどね。絶望を与えるフォークボール。ツーストライクに追い込むと高速。ツーストライクから45アップ。もう、でもこれ45アップしてどうなんの ?S とかになるんかな。ちょうどならへんのかな、ん、ちょうどって、まあ、はい。では、かな、ちょっと何かな、野球の話になるとヘラヘラしてしまう。えのきだ、中川選手、ちょっと僕この方を存じ上げない。高速スラーブってめちゃくちゃ怖いな。そんなんあんの。スラーブ45アップ、45から A になるのか。まあ、球持ち C で高速スラーブ投げられたらしんどいですね。ちょっと対戦はしたくないかな。
えのきだ。えのきだ。もうちょっとだけ、せめて請求を評価してあげてほしかったな。ということで、全国リーグ、1試合やりましょうか。練習モード。もう負けたくないから、西口どんどん出していこう。1798、相手の方が約150ぐらい上になるのかな。130、だいぶレート上ですね。おらんかったのかな。そう、レート1800まで行ったんですけど、もう5連敗6連敗の泥沼になって、何やっても勝てないっていう状況になって大変でした。あ、そうそう、ホームランフェスも今回始まってますね。ちょっと忘れた。ダメだね。ちょっと夜中に録画してるんで、言い訳しながらやっていこう。内角にストレート。やっぱりね、このスライダーは狙われるから怖い。僕はすごいスライダー狙いやすいんで、実際投球しててもスライダーってよく打たれるイメージがあって、例えばこの入れるスライダー、入れていくタイプのやつは反応されるなっていつも思うんです。あ、今回いけた。縦フォーク。エースの西口をどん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 使ってですね。やっぱりピッチャーがいると全然違いますね。早く SS の先発っていうのを一人でいいから欲しいなと思ってて。ああ、ちょっとちょっと、うまいこと打たれたな。今のあれか、中に入れていくスライダーか。ギリギリのとこに、よしよし。ああ、走られたな。え、おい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 。サード頑張ってくれよ。うわあ、嫌 やな。打ってくるかな、今の流れで。打ってこない。あんまり変化しないスライダーの方。あ、あ、終わった。ああ、終わってない。終わってないわ。うーわ、怖い、怖い。ナイス、ナイス、ナイス。すぐ投げて、すぐ一塁投げようぜ。チャレンジはしていこうよ。ちょっと。あのサードやる気ないな。セカンド逆方向に今守ってたね。反対におったぞ。さあ、大体僕この1回打てないんです。うわ、このピッチャーいいですよね。この人が何て読むんかなってずっと気になってて、その上沢なのか上沢なのか、めちゃめちゃええピッチャーなのに僕残念ながら知らないんですよね、この人のこと。まあこのピッチャー使ってる率すっごい高いです、相手の人。このピッチャー、まあ大谷、菅野、アルバースもたまにおるかな。フォーク打ってもこれなるんですよね、僕いつもこれ。そんなに下叩いてるイメージないんやけどな。今のは上叩いてんのか。うわ、もうなんか楽なピッチングだな。ね、スライダーはやっぱりもう入れてくる球やなっていうのが配球で見えるから、まあ打ててないけど。さあ、縦スライダー返していこう。スライダー、スライダーをされたの。スライダーじゃないよ。フォーク、フォークで来てたから。いいね。やっぱちゃうわ。エースはフィールディングがいいね。このうまくね、
変化するスライダーと変化しないスライダーを使い分けたいんですけど、それがいまいち僕にはできてない。これだと手前で止まってくれるんかな、入らへんスライダー、入らへんと振ってもくれへんのか、同じ位置で入ってくるスライダー、これ投げ間違えたみたいに見えるんかな。あーでも振ってきてるわ、バレてるね。でスライダーに見せて、わあか、低い。これ監督モードやったら A 位置での三振取れてますね。これもちょっと厳しいんちゃうかなね。スライダーに見せてチェンジアップ、全然スライダーに見えへんかったんかな。ちょっと山川か、山川の SS 羨ましい。しっかり入ってくるスライダー、どう、うん、ちゃんと返された。おー、オッケーオッケーオッケー。吉田の打率、吉田の打率ちょっとすごいな。この人嫌やな。これフォーク、高速フォークはでも分かってるから打ちたいんやけど、打ちに行くと打ち上げてしまうからスライダーかな、フォークか。浮いた浮いたな。おお、なんとか先頭出たんで、ちょっと耐久策取りたいですね。まあ耐久策というかストレート待ちで当てれたらっていうところにしようかな。いや一挙に来られたな。いやもうこのまま待つか。いい、ちょっと球数投げてもらおう、長期戦やん。ういったか、長期戦やん言うて終わった、ありがたいね。こういうこともあるってことですね。よかった勝てた。どうしてもこのエースピッチャー出した時は勝ちたいので、よかったです。なんとも言えん試合でしたけども、なんとか攻略できたのかな。抜け玉打っただけやけども。ということで、まだねちょっとバックパック今開封しようとしてるところなんですけど、これ開封できたら動画にしたいなと思ってます。では今回、全国リーグはなんとか最後1点サヨナラ勝ちということでした。またね、高評価それからチャンネル登録の方よろしくお願いします。ではご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。アトリエ造形の王様では、工房の活動を紹介しているラジオ動画、制作した作品を紹介している作品動画、それからゲーム実況、フレンドさんとのコラボ実況、フレンドさんを招いてのフリートーク会など、いろいろな動画を掲載しています。また、工房の活動詳細については、インスタグラム、ツイッター、アメブロ等でも、載せていますので、そちらもチェックしていただけたらと思っています。年数回作品展なども行っていますので、お近くの方は足を運んでいただけると嬉しいです。宣伝の多いチャンネルになりますが、今後ともよろしくお願いいたします。ではまた。